おぎん加賀さんです。今日はですね、発見困難な喫茶店を発見しましたんで、そこ行ってきます。ツイッターでいろんなお店ファーって調べてる時にヒットしたとこで、なんかね、2階にあんねん、その喫茶店が。で、結構歴史のあるお店っぽいから、昭和からあるんかな、おそらく。の割には口コミとか全くないねん。もうほぼほぼないから、ネットで検索してもヒットしひんねんけど、だから情報ほぼゼロで向かいます。今時間12時過ぎなんで、ちょっとお昼時ですね。昼ご飯食ってきます。この辺りやと思うねんけどな。今左手に見えるのが京都のお菓子会社古月です。千住せんべいが看板商品なんですけど、めちゃめちゃ住宅街やん。あれ、あそこっぽい、あれや、ここの2階です。これ絶対素通りするくない？ガングロ店主がいるお好み焼き屋の鉄板レストラン丸がもうすぐそこ、向こうの方、業務用スーパー見えますかね。その向かいに鉄板レストラン丸があって、でここヘアカットで銭湯、その向かいにここ花船。これ色味が鮮やかやから最近作らはったっぽいな。メニュー表も手書き。ホットコーヒー300円、安。カレーライス、オムライス、焼き飯、コーヒーと一品セットで700円。裏側もハンバーグ、チキンカツ、とんかつ、各種あります。味しかない。これも味やな。お2階へどうぞ。どうもお父さん。すごっ。ありがとうございます。あ、タバコ吸わないです。メニュー表も渋いっすね、これ。普段そんなに欲してるわけではないけど、こういう喫茶店来たらミックスジュースとかミルクセーキとか頼みたなりますね。次、お食事系ですね。ブレッド、トークセット、セットの飲み物。これがね、やっぱり気になって。トークセットって何？トーストセットじゃなくてトークセット、間違いかな。これも気になりましたね。野菜サラダ、野菜サラダで、この辺が定食と当店おすすめ。こういうとこのチキンライスとかピラフも惹かれる。アルコール類も置いてまして、氷400円で、突き出しがまさかの時価でした。これはめちゃめちゃ悩んだ。難しい。すいません、オムライスの定食ください。飲み物は食後にいただけるんですか？じゃあ食後にコーヒーお願いします。はい。改めてこうやって店内見渡したら、やっぱすごいですよね。ノスタルジックっていうんですか、こういうの。タバコも吸えるんで、壁がね、黄色になってますね。これも味ですね。阪急電車の座席みたいな色味、質感。
床もね、またこれも味、もう置いてるもの何もかもっぽく見えますよね。なんかそれっぽく見えるマガジンサンデーゴルゴ13おいしんぼで、下はサラリーマン金太郎。トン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 聞こえる。あの奥で作ってはります。ちょっと覗きに行こうかな思ったんですけど、こっからは何も見えへん。来た、ありがとうございます。美味しそう。福神漬け、お味噌汁、レチョコンとポテサラ、メインのオムライスで、これに食後コーヒーがついてきます。めちゃめちゃうまそう。これいい意味で裏切られたというか、もっと古風なオムライス来ると思ってた。卵とかしっかり焼いて、赤いケチャップの。ありがとうございます。これ最初ねコーヒー持ってきはったんかなと思って焦ったんですけど、あったかお茶。一応食後って伝えたんで、今持ってきはったんかな思ってびっくりしました。卵がふわとろ系のちょいと小ぶりなオムライスです。これがねうまいんかい。美味しかったんです。だからにやけてまうんですけど、もうすぐこの中のチキンライス、まあチキンライス言うても正直ほぼチキンは感じなかったんですけど、この玉ねぎのシャキシャキ加減と程よい酸味がいい感じでした。で店内二人きりなんで、まだちょっとこう距離感があるというか緊張感があったので、美味しいですっていうのをしっかり声に出して伝えようと思って。めっちゃ美味しいです。美味しいです、はい、今風のおしゃれなカフェとかやったらこれがコーンスープとかコンソメスープとかになるんか知らんけど、ここは味噌汁、それが正解。チョコンとポテサラ、この花船創業は53年だそうです。で普段はご夫婦で営まれてるみたいなんですけど、この撮影日はお父さんお一人でした。ちょっと食べながら質問とかもしたかったんですけど、ニュースにすごい集中してはったんで遠慮しておきますと。オムライス全部食べきりました。あ、お願いします。ありがとうございます。どうも、ありがとうございます。このコーヒーも香り高くて美味しかったですね。で僕はそんなことよりトークセットが何なのか気になってるんです。ずっとこれどういうことかお聞きしましたら、間違いでも何でもなく、ここのトーストを食べながらお客さん同士トークしてね、会話を楽しんでねみたいな意味合いを込めてトークセットっていうことにされたみたいです。ちゃんと意味あったんかい。粋やな。コーヒー飲み切りました。でもう全部食べたから帰ろう思てんけど、このお茶と水が残ってんの気になって、ま、水はええねん、お茶はせっかく入れてくれた感があるから、もう正直お腹的にはタプタプやってんけど、コーヒーも飲んだから、これはギリで飲んでますね。このお茶は。これ扉がお手洗いです。和式でした。お疲れ様でした。
ありがとうございます。はい、だいぶ細かいんですけど一回確認してもらっていいですか。すいません。どうも。オムライスどっちか言ったら小ぶりやったから足りひんかな思ったけど、コーヒーでちょうどええ感じだった。でオープニングでも言ってた鉄板レストランマル、目の前まで行ってみましょう。ここ業務用スーパーで、お店がここです。今日行ったお店は結構なんやろ、落ち着くというかいい意味で静かやってんけど、殺伐としたお店、あの緊張感のあるお店というかな、そういうところ好きなんで、またそういう殺伐としたお店情報を持ってる方いらっしゃいましたらコメント欄で教えてください。よろしくお願いします。ほな。